最新鋭旅客機のボーイング787が1日松山と東京を結ぶ全日空の路線に就航しました。ボーイング787は去年11月から全日空の国内線で定期運航を始めていて、今回が5路線目です。東レ愛媛工場の炭素繊維複合材を使って軽量化し、燃費を向上させたということです。この日午前9時ごろに東京からの到着便が松山空港に降り立つと、ご当地アイドルの姫キュンフルーツ館のメンバーらが乗客を出迎えました。そうですね、座席一人一人のところの前にモニターがありまして、ここにいろんなニュースとかゲームとかっていうのができるような形になってましたけど、結構新しいそんな機種だなって本当に感じました。折り返し便の出発前にはロビーで就航セレモニーが行われ、関係者がテープカットなどで就航を祝いました。全日空は松山と東京を結ぶ便を1日6往復運航していますが、ボーイング787はこのうち2往復で使われるということです。